マジコは日本のシンガーソングライター、ピンナップスアーティスト所属。東京生まれ、東京育ち。母親がボーカリスト、ボーカルトレーナーということもあり、幼少の頃からロック、ソウル、ジャズ、時には民族音楽も流れる音楽の絶えない環境で育つ。近年では国内外のライブイベントにも多数出演し、バンドシーンでも注目されている。 女性シンガーソングライター。作詞、作曲、編曲のほか、グッズや、ジャケットなどのイラストも手掛ける。高校時代のバンド活動時はドラムを担当。専門学校へ進学する頃に、ボーカリスト一本で活動することを決意する。マジ娘という芸名は、趣味でニコニコ動画へ歌ってみた動画を投稿する際に、友達に相談し、適当に決めたという。 メジャーデビュー時に名前をマジ娘からマジ子に変更。好きな食べ物はレモンでご飯にかけて食べるほど好きと話している。好きな飲み物は酒。つむじが5つある。また、手相の生命線がとても短いという。角松俊樹のライブにクワイアとして参加していた。角松俊樹パフォーマンス2014ザ・モーメントツアー参加。 荒垣ロックフェスト2018ではストレーテナーのステージに冬の太陽でゲストボーカル参加出演ありがとうございます。